시작하자마자 아주 동밀하게 유혹하는 미소녀. おはようございます。ママ、お前いつから俺の布団にいつからでしょう。あれ起きてたのか？みかんがバカ兄貴を起こしてこいって。 이건 뭐 하렘물의 정석 에피소드. 수많은 미소녀에게 둘러싸여 행복한 일상을 보내고 있는 남주였죠. 어디서 또 애치치한 애니를 가져온 거야? そう、これが俺ユーキリトの日常。銀河を治めるデビルーク星の王女ララが現れて以来、トラブルだらけの毎日。それもララの妹双子のナナとモモが居候してきて、さらに激しくなった気がする。 거기서 주의 인물은 모모. 요망하게 남주를 빠꾸 없이 욕하는 그녀였죠. そして俺の問題は他にも。金色の闇。 남주를 타깃으로 삼은 전설의 암살자 야미부터 ハルナちゃん。おはよう、ゆうきくん。 예전부터 짝사랑하고 있는 동급생 하루나, 신데레의 정석을 보여주는 유이까지. 結構重いなこれ。教室に運ぶんだろ。俺がやるよ。 이거 자궁이 아래로 내려왔죠. 아니 진짜 뭐라는 거야 주인? 그리고 어김없이 럭키스캡에 한번 일어나 주시는데 하렘물의 교과서답게 아주 훌륭한 클리셰를 보여줍니다. 이렇듯 수많은 히로인들에게 둘러싸여 있는 남주였고, 거기서 모모의 속셈은 他の惑星じゃ側室を持ってたくさんの女性を愛している王はたくさんいる。リトさんは次期デビルーク王なんだから、みんなを愛することは可能なのに。そしたら私も愛してもらえるのに。地球の常識にとらわれたその考えを改めてもらわなくちゃ。いつまでたっても変わらない。みんなで幸せになる。それが私の目指す道。リトさん、あなたは気づいてないようですけれど、その素質は十分なんですよ。だって寝ぼけている時はあんなに。 잠결에는 평소와 다르게 60개가 되어버린 남주. 그 화려한 테크닉에 아주 뿅 가버린 모모였죠. さてまずは外堀から埋めていかなくちゃ。 그 첫 번째 타겟은 야미짱. 친구가 되자며 친해지려고 했지만 別に友達募集はしていません。みかんがいるので間に合ってます。やはりこの人は一筋縄ではいかないみたいね。金色の闇。全身を武器に変化させるトランス能力を持つ伝説の殺し屋。本名素性は一切不明。地球に来て以来リトさんをターゲットとして狙い続けている。でも私知っているんですよ。あなたの好物であるそのたい焼きの味。あなたに初めて教えてくれたのは。 어쨌든 야미를 꼬시던 그 순간 リトさんどうしました？ママ、あいつらが。 어째 갑자기 좀비로 변해버린 친구들. 見つけた金色の闇俺らと 빠꾸 없이 야미를 공격하는 이 녀석들. 순식간에 포위당해 애치치한 짓을 당하려던 순간 ヘッチーヌは嫌いです。 그리고 식물을 다루는 능력자 프린세스 모모. お忘れですか？植物と心を通わせる私の能力は。誰一人息の根を止めていないか。地球で牙を抜かれたという情報は本当だったらしいな。君の本質は闇。殺戮以外に生きる価値のない存在。目を覚ませ、金色の闇。ここは君のいるべき場所じゃない。甘い夢などもう終わらせるべきだ。ターゲットはすぐそこにいるのだから。 그리고 나오는 흑막 시점. 聞いてくださいマスター。私今日初めて友達ができたんですよ。素敵でしょ？まさかお前まで温かい生活で本来の目的を忘れてはいないだろうな、メア。まさか。ちゃんと覚えてますよ。闇お姉ちゃんを元に戻す。そうでしょ？そのための方法は一つ。金色の闇自身によるユーキリトの抹殺。マジ？
그 모든 속셈을 모두 예측하고 있었던 모모. 야미가 타락하는 순간 1초 만에 순살당하기에 세심한 주의를 기울일 필요가 있었죠. 気分転換にコーヒーでも飲みましょうか。 갑자기 시카를 들고 서 있는 야미. まさか本当に俺を殺しに。 물론 그럴 리는 없었고 그저 친구인 미칸과 요리를 만들기 위해서였죠. 前々からの約束で泊まりに来てくれたの。それで今から地球の料理を教えてあげようと思って。じゃあもうどう思う？わかりません。でも油断はしない方がいいかと。相手は伝説の殺し屋ですから。すみません、慣れないもので手が滑りました。 本当に？ 어쨌든 요리를 만든 두 사람. 근데 어째 남주의 된장국의 상태가? なんで俺の味噌汁にだけたい焼きが。まさかこれを食べろと。 결국 억지로라도 먹을 수밖에 없었고 일단 자리를 벗어나 편의점에 가기로 합니다. リトさん、私もご一緒します。モモさん、最近またリトにベタベタしてるな。 편의점에서 물건을 사며 이야기를 나누는데 본격적인 하렘 계획에 대해 얘기했죠. デビルーク性の多い継承問題も含めて全てを丸く収める奇跡の方法ですもの。でも俺は。言ったでしょ。王が側室を持つことに何の問題もないと。そしてリトさん次第で幸せになれる女性はお姉様だけじゃない。リトさんの周りにいる女性はみんな程度の違いはあれリトさんに好意を抱いています。その気になれば全員虜にできますよ。ヤミさんだってきっそんな無茶苦茶な。といい匂いがしますよ。女の子の花園というものは。 이야, 그 화원이라는 거 저도 좀 즐기고 싶은데 말입니다. 주인은 평생 즐길 일은 없겠는데? 조용히 싫어. 어쨌든 하렘 계획을 발동시키기 위한 특급 방법. 騒ぐとみかんさんに見つかっちゃいます。 하루 남주를 유혹해서 60개로 진화시키는 것. 그 요망한 유혹에 웬만한 남자들은 굴복할 테지만 ここまでやってもこの反応。まだ子供と思われてるのかしら。大人っぽくなろうと癖っ気まで直したのに。でもくじけませんよ。 이후 새벽에 깨서 물을 마시는 남주. 거기서 등장한 건 야미였는데 少し話しませんか。まさかついに俺を殺しに。今日みかんから料理のコツを教わりました。相手を思いながら包丁で食材を切る。それはトランスで敵を切ることとどう違うのか。 그러자 재빠르게 등장하는 모모. リトさんに手出しはさせません。得体の知れない何者かの言葉に惑わされてリトさんを殺すつもりなんでしょ。そんなことはさせない。いい殺気ですね。やっと本当のあなたが見れた気がします、プリンセスモモ。でも誤解ですよ。ユーキリトを殺す時は私自身が決めること。 이 늦은 새벽 남주와 이야기를 하려고 했던 이유는 今日あなたに特別に用意したたい焼き味噌汁、美味しかったですか？ 그저 요리의 감상을 물어보기 위해서였죠. 맛있었다는 얘기에 기뻐하는 그녀였습니다. もしかして私の思っている以上にリトさんに惹かれて？なんか怖いんですけど。 그리고 다음날 남주의 학교에 전화가 오게 된 야미였는데 こんにちは、ヤミお姉ちゃん。お姉ちゃん。マスターから聞いてるよ。あなたは私のたった一人の家族なんだって。あなたが私の家族？そうだよ。私はヤミお姉ちゃんの開発データを元に作られた殺人兵器だもん。私が手伝うから頑張ってユーキリト先輩を抹殺しよう。そして宇宙へ帰ろうよ。そうすればマスターもきっと喜ぶよ。 그 메아는 나나의 유일한 친구. 그런 그녀가 자신의 여동생이라니 당황스러웠죠. 黒崎メア、私と同じ第6次銀河大戦末期に作り出された生体兵器。彼女の話を信じるならマスターという人物が黒幕。まだ情報が少ない。しばらく泳がせて様子を見るしか。
あの二人のようにはなれそうもないな。 그리고 점심시간. 眠い。ここ最近桃とか闇に振り回されて寝不足なんだよな。 그렇게 낮잠 시원하게 때리는 남주였고 夢見てるの先輩。ちょうどいいや。先輩がどんな人なのかつながってみればわかるかも。 따라서 꿈속에 들어가 남주를 당황시킨 메아 기억을 읽어내 하렘 계획을 하게 되었죠. 大したものですね。第二世代のトランス能力、生体との物理融合、精神の接続まで可能とは。しかし一つ忠告しておきます。彼に手を出したら私はあなたを敵とみなします。 그 경고에 결국 돌아갈 수밖에 없었습니다. 面白いこと知っちゃった。学校じゃ見せないももちゃんの本当の顔、ナナちゃんの言ってた通りだ。そしてハーレム計画。ももちゃんはリト先輩のハーレムに闇お姉ちゃんを入れようとしている。それは私とマスターのダークネス計画と全く逆のこと。どっちの思い通りにできるかゲームだね。素敵。 이후엔 메아를 소개시켜주는 나나였는데 そういえばどこかであったような。気をつけた方がいいわよ。あの人ハレンチだから。そうそう、けだものだからな。何がダメなの？それって生物としてごく自然な欲求でしょ。私興味あるんでいろいろ教えてくださいね先輩。何ってダメや。いきなり大胆発言きたわね。黒崎メアさんか。彼女もハーレム候補に入れるか検討するべきかしら。 하지만 그 대담한 발언이 심히 불편했던 유이. ただでさえ結城くんの周りには要注意人物が多いんだから。あれ、小手川も今帰り？ 얼떨결에 함께하기로 하게 된 두 사람. 그 두 사람의 모습을 발견한 모모였고 ハーレム計画を進めるチャンスだわ。小手川さんの家の方向を考えるともうじきリトさんとは分かれ道になってしまう。その前に何か手を打たなきゃ。 따라서 아이템을 활용해 남주 집에 들어가게 만드는 모모. 마침 집에는 아무도 없었고 흠뻑 젖은 탓에 샤워까지 하게 되었죠. うわ、すげえな。窓からの景色はすべて CG に差し替え済みなんですよリトさん。あとはこの元素変換式バリア発生器を使って、これでもしお姉様たちが帰ってきても時間が稼げるわ。完璧。 거기다 갈아입을 옷까지 바꿔버린 모모. 꼴자랄답게 알모마이 셔츠로 준비합니다. あれおかしいな。俺が用意したのはジャージの上下だったのに。こういう時は裸ワイシャツと相場が決まってるんですよリトさん。 그리고 거기서 멈추지 않는 모모의 기략. 이제 뭐 정전까지 시켜버렸고 어김없이 럭키스캡에 일으켜주시며 무릇한 상황으로 만들었으니 まだ押し倒すのは早いですよリトさん。このままじゃいつものノリで終わってしまうわ。 하지만 그 분위기에 제대로 타버리는 유이. 小手川。それって生物としてごく自然な欲求でしょ。 어렸을 적부터 파렴치한 남자들이 너무나도 싫었지만 でも男の子はハレンチなのが普通で、ハレンチだからって全部が悪いんじゃないってことも最近わかるようになってきたわ。もし今後他の女の子に一切ハレンチなことしないって約束するなら。完全に火がついちゃってるじゃないですか。まさかあの真面目な小手川さんがちょっとの後押しでここまで大胆になるなんて。行くところまで行ってしまうかも。 물론 여기서 무너지면 전설의 고자가 아니겠죠. 전설의 고자 1항답게 가볍게 거부해주시는 남주였고 대충 시험해본 거라며 얼버무립니다. 거기다 때마침 돌아온 히로인들. もうお姉様たちが帰ってきた？でもバリアがある限りすぐには入れないはず。バリアが破られた？ 그렇게 둘이 있는 모습을 보게 된 그들이었고 필사적으로 오해를 푸는 둘이었죠. おかしいな。確かに。リート、お前またそんなすぐ。ももさん、まさかこの状況。いいところまで行ったと思ったのに。それにしてもどうしてバリアがあの閃光、まさか外部からの攻撃？
そろそろ出迎えの時間だ。間もなく地球圏に到達する。我らと同じ闇の住人、銀河からの客人がな。 그 손님의 정체는 포하게 하젠다. 과거 이름을 떨치던 암살자였으나 야미에게 패하며 모든 명성을 잃었었죠. その復讐し、金色の闇の闘争本能を呼び戻すのにちょうどいい。それが夕霧と抹殺へとつながる。リト先輩の抹殺。どうした？あ、いえ、闇お姉ちゃんがリト先輩を抹殺したらナナちゃんはなんて。余計なことは考えるな。お前も金色の闇も戦うために生まれた兵器。生きるべき世界は闇の中にしかないのだから。 그리고 다음날 아침 평소와 같이 일찍 일어난 미캉이었는데 リトさんすごいテクニック。手加減はしないぞモモ。 이건 뭐 아무리 봐도 그렇고 그런 소리였고 곧바로 문을 열었지만 역시나 클리셰다운 전개를 보여주었죠. びっくりした。何か違うこと想像してました？え？嫌ですわ、みかんさん。私はリトさんとお姉様の恋を応援する立場ですよ。心配することなんてありま怪しい。ならいいけど、寝ぼけてリトの布団に潜り込む癖直してよね。せんよ。応援してるのはお姉様の恋だけじゃないですけどね、みかんさん。 한편 매화건으로 인해 생각이 많아진 야미 꿀꿀해진 탓에 미캉을 만나러 왔죠. 寂しくなるとみかんに会いたくなる。いつからかそうなっていた。 기분이 안 좋았지만 미캉 덕분에 금세 마음이 풀어집니다. なるほど、情報通りのふぬけっぷりじゃないか。 물론 미캉에게 있어서도 야미는 매우 소중한 존재. 根は寂しがり屋だからな、あいつ。年の割にしっかりしてるからみんなに頼られてさ。だから遠慮なく甘えられる年上のヤミはミカンにとって貴重な存在なんだよ。私もみかんに会うと温かい気持ちになります。学校のみんなとも。でも心のどこかでダメだと拒んでいる私もいる。私は幸せになってはいけない。そんなの私には似合わない。そう思えて。そんなにさ深く考えなくてもいいんじゃないかな。やりたいようにするのが一番だよ。少なくとも地球に来てからヤミのしてきたことはみかんにとってもヤミにとってもいいことだったはずだし。やりたいようにするのが一番。今あなたを殺したいです。嘘です。 미친 미소를 보여주며 한결 편안해진 야미. 하지만 그걸 용납하지 않는 누군가가 있었으니 あいつは以前倒した殺し屋です。高速の無知とサイコキネシスの使い手。トランス能力の相手ではありません。 하지만 약점을 잡기 위해 야미를 미행했던 이 녀석 미캉을 꼭두각시로 만들어 공격하게 합니다. 소중한 미캉을 도저히 다치게 할 수 없었기에 속수무책으로 당하는 야미였죠. 驚いたね。昔戦った時のあんたはまるで感情のない機械のようだった。それが今じゃお友達ごっこ。ただぶっ殺すだけじゃ気が済まないね。見せてもらおうじゃないか、金色の闇の泣きっ面を。何してるの、闇お姉ちゃん。戦おうよ。人質なんて気にしてる場合じゃないでしょ。私の闇お姉ちゃんは負けたりしないよね。 하지만 치욕적인 짓을 당해도 어떤 저항도 하지 않았으니 いい格好じゃないか、金色の闇。お友達にもてあそばれる気分はどうだい？あんたのせいでその娘が死ぬ。あんたと関わるやつはみんな不幸になっちまうんだ。勝手なこと言うな。みかんとヤミは不幸なんかじゃないぞ。お前なんかと一緒にするな。 그 얘기를 듣고 개빡친 아젠다. 남주를 공격하려던 순간 모모가 등장합니다. 誰だよあんたは。モモベリア・デビルーク。デビルーク星の第三王女です。あの対戦の覇者ギドルシオン・デビルーク。何の用だい？関係ないくせに。関係ない。ここにいる人たちはみんな私の大切な人たちなんですけど。 들어오자 갑자기 쓰러지는 아젠다. 바로 강력한 흑장미독을 썼기 때문이었죠. 私はバーチャル空間に植物園を持っていましてね。そこの植物を自在に扱うことができるんですよ。これは宝泉館の一種キャノンフラワー。
待って命だけは何でもするから。お断りします。 모모 덕분에 무사할 수 있었던 미칸과 야미였죠. 과연 모모의 하렘 계획은 어떻게 될 것인가? 다크니스 계획을 발동하려는 흑막의 정체는 무엇인가? 오늘의 작품은 레전드 하렘 작품 트러블 다크니스였습니다. 과거를 호령했던 리얼루다가 쌈 레전드 작품인데요. 무려 나롱 주인의 입덕작이라는 거. 주인은 입덕작조차도 심상치 않네. 어허, 이 작품 없었으면 너 없었거든. 트러블 다크니스는 트러블의 스피너프 작품인데 뭐 사실상 본편이라고 할 수 있을 만큼 개꿀맛 전개를 보여주고요. 하렘을 좋아하시는 분들이라면 자신있게 추천할 수 있는 작품입니다. 애니메이션 순서는 트러블, 좀 더 트러블 다크니스 순으로 보시면 된답니다.